バック・トゥ・ザ・フューチャーのデロリアン。初期設定では冷蔵庫だった。マーティが冷蔵庫の中に入り、そこで発生させたエネルギーで時間を超える、そんな案が真剣に検討されていた。しかし制作チームは思わぬ問題に気づく。子供が真似して冷蔵庫に入ったら危険すぎる。この理由で冷蔵庫案は急遽没に。そこで採用されたのが近未来的で画的にも映えるデロリアン。こうして映画史に残る名タイムマシンが誕生した。あなたはどっちの案の方が面白かったと思う？コメントで教えて。